それでは続きまして、この間ですね、さまざまな、方々がこの戦争法案絶対反対ということで、さまざまな集会、行動を取り組んできていただいております。先日8月24日に、宗教者、門徒、信者、全国集会ということで、ここで、集会を行った皆さんがいらっしゃっています。武田さん、代表して、お願いいたします。皆さん、ありがとうございます。私たち宗教者は、祈りを行動に移す、そういう決意のもとで、先日、大きな全国集会を持ちました。その中で、創価学会の方が何人かこの集会に参加しまして、涙ながらに訴えました。今の公明党は、戦争法案に賛成するのはおかしい、そういうことで、今の公明党が進めている戦争法案、その白紙撤回を求める署名を集めているということで、訴えておりました。私の手元に山口代表に向けての請願書をコピーしてありますので、またご協力できる方はお願いしたいと思います。再び戦争の惨禍を繰り返してはならない、そういう決意のもとで戦後出発しております。70年です。再び戦争の惨禍を繰り返してはならない、アジアの友に敵に回してはならない、そういう思いで私たち宗教者もこれから祈り行動していきたいと思います。先日、瀬戸内寂聴さんが戦争にいい戦争や聖戦はありません、戦争はすべて人殺しで悪ですというメッセージをいただいております。先日、自民党の勉強会がありまして、その中で、沖縄のタイムズ新報に対して言論弾圧のそういう、言論弾圧もどきの、事件がありました。言論弾圧の次は宗教弾圧であるというふうに私たち思っております。再びそういった時代が来ないように、私たちは宗教者はこれからも戦争法案に反対し、すべての戦争に反対していく、そういう立場で祈り行動していきたいと思います。8月30日、私たち宗教者も全国から集まって、戦争法案、廃案にするために、皆さんと一緒に頑張ってまいります。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。